終われそうで将来の森をどこまで歩く人は取り得た旅小さな声でささやく見つけとえたらチャッチャッチャキスしてくれるよチャッチャッチャ君の笑顔から奇跡を呼ぶ3つ数えたらチャッチャッチャ見つめたくなるよチャッチャッチャどうしてなのかした後で考えようチャッチャッチャ過ぎてゆくシェロタクシーなんて目離やずに二人の世界言葉だから聞け本当の気持ち教えていくつも隠れてチャッチャッチャ残してしまうよチャッチャッチャそんなだけに銀座の恋いくつも隠れてチャッチャッチャ抱き寄せたくなるチャッチャッチャどっちが先に近づいてるこっちに数えたらチャッチャッチャキスしてくれるよチャッチャッチャ君と出会った奇跡の夜数えたらチャッチャッチャ見つめたくなるよチャッチャッチャどうしてなのかした後で好き好き好きちゃんライブ動画をご覧いただき誠にありがとうございます。はい、楽しんでいただけましたでしょうか。現在ですね、私のチャンネルでは昭和や祭りの動画をはじめとしてたくさんのライブ動画をアップしています。プレイリストも作っておりますので、ぜひともそちらからご覧いただけたらなと思います。そしてもう一つ、好き好き好きちゃんのおたかつ日記というサブチャンネルも行っています。そちらのチャンネルではおたかつ情報やライブの MC などの様子もお届けしています。いろいろな動画をアップしているので、ぜひそちらもご覧いただけたら嬉しいです。これからもですね、いろんな動画をアップしていきますので、ぜひとも好き好き好きちゃんチャンネル登録していただいて、高評価などもいただけたらとっても嬉しいです。これからもよろしくお願いします。欲を言うならばコメントやシェアなどもしていただけたらとっても嬉しいです。こちらにおすすめ動画のリンクを貼っておきますので、ぜひそちらもご覧ください。以上、好き好き好きちゃんでした。